今回のアプデ情報まとめ動画は情報びっしり。でもわかれば簡単なことばかりなのでサクッと解説していくよ。まずお知らせ画面を見ていこう。チャンピオンズリーグ、つまり競技についてのご案内があるね。ランク変更、レジェンドランクが細分化されたみたい。でもこの変更はあんまり影響がなくて、大事なのは次のシステム変更。まずブロンズ3からレインボー1までのランクの人は、毎日トロフィーブーストを得られるよ。トロフィーブーストってのは毎日2回だけ、走った後にトロフィーがもらえる量増えたり、負けてもトロフィーを失わなかったりするんだ。そんでマスター2以上のランクの達成方式変更。これはこれまでのトロフィー数でランクを決める形から、トロフィー数で順位をつけて、その順位によってランクが決まるようになるよ。これまではレジェンド以上はトロフィー差あっても一律レジェンドだったから、そこが細分化されて強さの差がよくわかるようになるのかな。そしてこれまでレジェンドランクの人は特殊マッチングだったけど、それがなくなって通常マッチングに戻るみたい。また、8月の末には競技の新モードが出るみたいだけど、それはまたその時のアプデで解説するよ。続いて競技のマップが変更、いつも通りの入れ替わりなんだぜ。ガラスの迷宮っていうと見た目綺麗なステージだね。パーティーワールドの障害物配置の変更もまあ誤差でしょう。そして競技ショップにレジェンド宝物の火炎の心追加、今後レジェ宝物が実装された時も、競技ショップで交換できるシステムになるのかもな。また、いつも通り新ステージが来たから、ドクターわさびのおすすめコンビを一時的に使えなくなったよ。そしてゼリースキンが追加。そしてお待ちかねの強化クッキーは、ブラックベリーとオニオン。その下のベニーモたちは強さ関係ない調整だね。ペットはブラベリーとオニオンのペットが強化。宝物は電撃キューブが強化、調整がされてスコアアップもされてるな。親切なテディより下の宝物たちは使いやすく調整されてるだけで強さは関係ない調整だよ。また、ブラベリとオニオンのコンビボーナスも強化されて、クキチャレもスコアリセット、いつもの流れだな。続いてイベントを見ていこう。まず一番上の毎日フィーバーデイ。これは毎日クリスタルとかがもらえるマップを走れる感じ。土曜日のクリスタルはなんだか量が多そうで見逃せない。毎日忘れないように走るようにしようね。続いて毎日健康ラン。これは毎日走ることを強制されて、強制的に心身ともに健康になる不思議なイベント。制約消化化されるともう逃げられない。体がクッキーになるまで逃げられないのだ。冗談はともかく、イベント内容としては毎日この画面の上に書かれてるミッションをクリアすればいいだけ。そんで今回は3日だな。3日続けてクリアできたら、2000クリスタルをその時のクリア人数で分割されて受け取れる。ちょっとわかりにくいけど、初日20人でマッチングして、アイルンみたいなやる気ない人が脱落していって、最終日までやり続けた人で2000クリスタルを山分けするってこと。つまり1000人頑張ってたら200クリスタルしかもらえないってこと。逆にみんな200クリスタルを軽視してるようなら、自分だけが生き残って2000もらえるかも。そんな社会実験的なイベントとなっています。このイベントで得たデータをどうするつもりだ。そんで電撃キューブが強化されたから、いつもの宝物強化イベント。書かれてるミッションをクリアしよう。そして6、5。しかし大事なのはここから。まずストーリーに変更点はなくて、競技、ここが盛りだくさん。で、初めにステージの変更、ガラス迷宮追加。続いてショップにレジェンド宝物追加。価格はなんと5000。もろもろの調整でポイント稼ぎやすくなってることを期待。前からレジェ隊だとポイントがっぽりだったからね。続いてトロフィーブースト。競技やる時の緊張感が減っていいね。回数は毎日回復。そしてここが目玉、マスター2以上になる条件が順位に。リレーとかと同じで、とりあえずマスター3まで行ったらいいやって感じになりそう。しかし、上を目指してこそのクッキーランナー、マスター1になれるように頑張ります。弱気な目標大事です。8月の末にはチャンピオンズ大決闘ってのが始まるっぽいので、マスターランクまで上げておきたいね。そんなわけで次はクキチャレ、新クッキーが来たよ。リレー脱出、番外編のリレーが変わったよ。宝物チャレンジにも新宝物が追加されたよ。そしてクッキーランの祭典、グランドチャンピオンズリーグ、GCL が開催。ナンバーワンを決める戦いの始まりだね。GCL は1ヶ月を通して行われる、およそ9回戦ほどのグループトーナメント、制、ラウンドが進むごとに上に進める人数が限られていって。アイルは基本的にラウンド3とか4で敗退していくよ。総合的な強さが問われるから、応援団とか育ってないと1位にはなれないけど、それでも腕があれば自慢できるラウンドまでは進めると思うよ。GCL のクッキー編成とかは、分かれば動画にしたいと思うよ。腕試し気分で頑張ろう。そしてそれとは別に今回の学校イベントが開催されてるね。これは以前のガラス迷宮と同じ感じだと思うから、攻略動画をおいおい投稿していくよ。かわいいネクロニンニクくん。そしてみんな大好きカスタムランが開催。報酬はいつも通り微妙にいいので回収しておこう。ショップにいる謎の生き物は豚っ鼻です。そしてハードクッキークラブイベントは終了。報酬を回収していこう。イベント終了、報酬、回収。あとはギルバト、みんな頑張ろう。今回のアプデはそんくらいです。夏休みなのでやることたくさん、社会人の人は大変。優先順は GCL のスコアを詰めながら、学校イベントを進めていく感じ。競技はこれまで通りで、レジェ宝物回収頑張ろう。おつぶた、のし。